本ハム、山崎福也投手が22日、移籍後初めてフリー打撃を行った。日大三三年時に準優勝した選抜で、大会最多体13安打をマークした男が、28日から始まる交流戦に向けて本格始動。新庄監督やナインが見つめる前で計34スイングし、やしかおまけのスイングで柵越え6発を放つ快音を連発した。右翼に解析に叩き込む特大アーチを見せた際には、オリックス時代からコンビを組む伏見も思わず、何？と苦笑い。山崎は、グラウンドで打つのは去年の交流戦以来。もうちょっとスタンドに放り込みたかった。あとは室内で打って、調整します、と笑みを浮かべた。やっぱ打撃センスえげつねえ。やばすぎだろ。普通に野手として出てもそこそこの成績残してそう。えぐくて好き。二階席ぶち込むのやばくて草。一回 DH とか試してみてほしいくらいだわ。来たな、今年もこの季節が。この打撃を味方として見れるのが楽しみでならんわ。マジで代打山崎福也やってほしい。交流戦問題なさそうやね、早く見たいな。DH なしでも、実は打てる投手多いのがファイターズの強みかもな。交流戦でホームラン打ちそうな予感がする。オリ時代からウキウキで打席立ってたもんな。新庄監督は何番で起用するんかな。日本ハムの3番打者、実現までもう少しか。どんだけバッティング好きなんや。これは明治大学の山崎福也。福也の打撃練習予想以上にエグくて笑ってる。福也下手したら野手より打つんちゃうか。神宮で投げてマルチ打ってほしいな。福也のバッティングはマジで楽しみやわ。福也あんまり打ちすぎないでくれよ。これだけ柵越え打てるのって、やっぱりバッティングセンス抜群なんやな。ローテ通り行けばビジターで2試合やるから、バッター福也見れるの最高や。甲子園で見れるのワクワクするな。ホームラン待ってるで。